来週にかけては寒暖差に注意ということで、今後また気温が下がるタイミングありそうですね。はい、あの2月は、ね、非常に気温高かったんですけども、はい、一時的に強い寒気がやってくるというタイミングがありましたよね。はい、で、3月になってから今後はですね、強い寒気というのはしばらくなさそうなんですが、はい、中くらいの寒気はやってくるんですね。うん、でそれがどうも影響しそうです。はい、で上空の寒気の動き、まず見ていただきたいと思うんですけども、今日本付近が冬型になって、この強い寒気の影響なんですけども、はい、その後この寒気が抜けていった後、大陸からこの辺からですね、次の寒気がやってくるんですが、色の濃さから見ると今回ほどのレベルの強さ、中心近辺はないんですね。はい、ですけども、まあ、日本近辺にまた寒気を戻すと、戻してくるというようなことが、来週何回かありそうです。はい、ということで気温変化見ていきますと、こんなような形で、大体平年よりも下回る日が特に北日本、東日本で多いという状況です。ちょっとこれだと分かりにくいので、グラフ、東京のグラフで見ていきますと、はい、この後一旦気温が上がるような状況になるんですけども、まあ、その後気温が下がるタイミングというのが来週の前半と後半にあるんですね。はい、でこの前半と後半、そしてここに灰色の線がありますけども、これが平年値になりますので、はい、平年よりもちょっと低い、まあ、変化の中でアップダウンが出てくると。2月まではこの平年よりも高いところでのアップダウンだったんですけども、はい、3月になってしばらくは平年よりも低いところでのアップダウンということがありそうなんですね。はい、でこのことによって何が起きるかということなんですけども、天気をちょっと見ていただき、今度この気温の以外に天気のところを見ていただきますと、まあ、雨が降っていきます。まあ、平年よりもちょっと低いんですが、最低気温が高いのでさほどでもない寒さと火曜水曜日言えるんですが、はい、こちら8日ここで降る雨なんですけども、関東のあたりは、もしかするとこう、ね、西部北部ではこれ雪になる可能性もあるんですね。はい、ちょっと冷たいな3月としてはというような気温の上がり下がりがどうもありそうですね。はい、ということで今後寒暖差大きくなります。体調管理にも気をつけていきましょう。最新の情報はお天気アプリウェザーニュースからご確認ください。